この動画は濃いめのガンダムオタクゆずきゆかりとライトユーザーのずんだもんがガンダムを解説していく動画なのだ。なるべくガンダムに興味がない人でも興味を持ってくれるようなそんな動画を目指しているわ。ぜひガンダムを好きになってほしいのだ。さて今回はこいつ MSN0214 よ。足がない未完成品なのだ。いや未完成なのは事実だけど足は関係ないわ。これで正解なのよ。さて MSN0214 なのだけど実はぶっちぎり最強のモビルスーツよ。そうなのだ。そうよ、正直言ってこのジオングを超えるモビルスーツはこの時代に存在しないわ。アレックスは？あ、いや君はいいや、やはりアレックス以上よ。理由は後ほど解説するとして、まずジオングの性能はこんな感じ。出力が 9400kW に燃料もろもろ込みの重量が 231.9トン、推力が 18700kg で装甲が超高スチール合金ね。化け物みたいな性能してるのだ。そしてジオンのモビルスーツのジオングさんの一応の仮想敵ガンダムさんとの比較はこんな感じ。出力が 1380kW に重量が60トン、推力が 55000kg に装甲がガンダリウム合金ね。差が大きすぎない？さらに先ほど例に上がったアレックスさんはこんな感じ。出力が 1420kW に重量が 72.5トン、推力合計が 174000kg で装甲がガンダリウム合金ね。重量の差がすごいのだ。けどそれ以外はたとえアレックスだろうとジオングが上よ。まああくまでもカタログスペック、ここに書いてない部分がお互いに多すぎるから実際どっちがどうとかはわからないのだけどね。確かにアレックスはアレックスで前転周囲モニターとか反応速度とかいろんな技術があるし、ジオングもジオングでサイコニュという特殊なシステムが搭載されているわ。何の役なのだ？サイココミュニケーターね。ちなみにウィキに登録されている単語は PSYCO になってるけど、公式百科事典だと PSYCHO になってるから普通にミスだと思うわ。わかるようなわからないような。サイコは精神とか霊魂って意味で、コミュニケーターはまあそのまんまよね。伝達とか通訳とか、公式では脳波伝導システムって書かれてるわね。精神あるいは思考伝達システムって言い換えた方がわかりやすいかしら。余計こんがらがるかしら。脳波精神。とりあえずガンダムの世界の大前提として、戦争地域では電波による通信がほぼ無効化されてるのよね。けど電波じゃなくて脳波ならいけたのよ。そんなわけで強い脳波を出す特定の人たちを使った電波ではない脳波による誘導兵器の実現を目指し、高い次元で完成させたのがこのジオングなのよ。これは普段のアレックスさんにはない機能よ。戦ったらどっちが勝つのだ？実はアレックスもジオングもお互いに同じような欠点を抱えていてね。アレックスはものすごい反応速度が速すぎて、普通どころか結構優秀なパイロットでも乗りこなせないレベルなのよ。とはいえ多分アレックスのために訓練を続ければ優秀なパイロットの中でも上積みレベルの人なら乗りこなせるんじゃないかしら。ただジオングは違ってね。サイコミュは強い脳波をってさっき言ったじゃない？つまり技量とはまた別の問題で、特殊な脳波を出せる人しか使いこなせないのよ。ものすごい優秀なパイロットがいたとして、アレックスを自在に乗りこなせるレベルの人だったとして、強い脳波という条件を満たせなければジオングは乗りこなせないのよ。なんだか難しそうなのだ。逆に言うと強い脳波持ってりゃ一応はいけるから、この手のサイコミュ搭載機との比較する場合単純比較が難しいのよね。武装による違いも用途も違うからね。ただ一応同じ条件、どっちもシャアが乗った場合と仮定するなら、ジオング VS アレックスならアレックスが勝つけど、ジオングと多数のモビルスーツ部隊 VS アレックスと多数のモビルスーツ部隊なら、お互いにパイロットが全く同じ技量という条件においてだけどジオングが勝つんじゃないかしら。根拠はズバリ武装の差よ。というわけでジオングの武装はこんな感じ。まずは両手にある5連装メガ粒子砲ね。それぞれの指が全部別々に稼働して別々に狙いつけられて、なおかつ一発一発の威力も高い化け物みたいな武装よ。そんで頭部というか口にあるメガ粒子砲ね、これ普通にガンダムを一撃で破壊できるわ、というか破壊したわ。そして腰の位置にあるメガ粒子砲ね。メガ粒子砲しかないのだ。そうね。ただこの時代はビーム兵器の全盛期みたいなものなのよ。つまりビーム積んでいれば相手は防御の手段ないからほぼ全部一撃でボッコボコって感じ。
なので、後年はともかく、このジオングの時点では、ビームたくさん積んでれば強いって感じなのよ。ふむ。そんで、さっき、サイコミュの説明したじゃない？ジオングは、そのサイコミュ、電波ではなく脳波を使って、伸ばした両腕の5連装メガリウス砲を自在に遠隔操作できるわ。伸ばして遠隔操作するとどうなるのだ？複数の角度に向けて、同時に打ち分け可能なビーム兵器が、360度、あらゆる角度から自由自在に打ち放たれることになるわ。避けようがないのだ。これによって、例えば、敵の攻撃を回避しながら隙を見て攻撃とかじゃなくて、ジオング本体は常に回避に専念してるけど、敵だけは四方から攻撃されるみたいな状況を作れるのよ。で、さっきのジオングとアレックスの話に戻るのだけども、アレックスがビームライフルを一発撃つ間に、ジオングはメガリウス砲を5発とか10発とか同時に、しかも様々な角度から攻撃できちゃうのよね。しかも、あらゆる角度から。つまるところ、高い次元かつ、全く同じレベルのパイロット同士が戦うのなら、お互いに武器は一撃必殺なのだから、単純な性能差勝負になるのだとは思うのだけど、これがお互いに守るべき対象と倒すべき対象が複数いる場合は、ジオングの殲滅力が圧倒的な分、ジオングがかなり有利なんじゃないかなと思うわ。そんなわけで、さっきの私の結論に行き着くのよ。ふむ。つまり、ジオングは、この時代において、ぶっちぎり最強のモビルスーツなのよ。モビルアーマーでは？え？モビルスーツじゃなくて、モビルアーマーでは？ジオングが本当にモビルスーツなのかが疑わしいのだ。そんなことないわ。ジオングはモビルスーツよ。ジオンのモビルアーマーとの比較はないのだ。そうね。では、ジオンが誇る宇宙用モビルアーマービグロの性能はこんな感じ。出力が 17,800kW に、重量が 229.8トン、推力が 136,100kg に、装甲が超高スチール合金ね。軟化性能の方向性ジオングと似てない？方向性としては少し似ているけども、出力が違うわ。というのも、モビルアーマーの解説はまた別に行う予定だけども、そもそもモビルアーマーってのは、どいつもこいつも、利便性とか汎用性とか全部無視して、その地域に限定特化したパワーマシンなのよ。パワーマシン？力のみを追求したって感じかしら。なるべく小型化して、様々な場面で運用できてって、悲壮を排除して。つまるところ、モビルアーマーとは、モビルスーツで獲得した技術を使った重爆撃機というか、モビルスーツが歩兵なら、モビルアーマーは戦車というか、ジオン側が対連邦のモビルスーツを想定した際の個体というか、ザクでもリックドムでもジムには勝てないから、かつてザクで連邦の戦闘機や戦艦を無双したように、もう一度連邦をボッコボコにするため、今までの対戦闘機、対艦だけでなく、対モビルスーツでもあるのがモビルアーマーなんじゃないかしら。モビルスーツすらも翻弄する機動力と、盾とか装甲をたやすく貫通する破壊力と、高い次元で合わせ持った化け物が、モビルアーマーなのよ、多分ね。つまりジオングはモビルアーマーでは？そこが重要なとこでね。このジオング、実は足のない今の状態で身長が 17.3 メートルほどなのだけど、ジオンが代表するモビルアーマーのビグロさん、全長 45.5 メートルもあるのよ。でかいのだ。後の時代に登場するサイコガンダムと、大きさだけなら同じくらいなのよね。で、他にも、モビルアーマーのエルメスは 85.4 メートルもあったりと、さっき言った体幹、対モビルスーツを全部惜しみなくつぎ込んだ結果、もうとんでもなく大型化しちゃったのよね。で、大型化した機体の速度を維持するために、さらに推力を向上させる必要があって、そのためには、スラスターも強化して、さらに、そのためには出力が必要だから、モビルスーツよりも、大型のエンジンを搭載して、大きくなった機体の速度を維持するために大きくしました。みたいな悪循環に陥ったんじゃないかしら。ふむ。ただ技術ってのは、やっぱ面白くてね。モビルスーツで得た技術を使って、新たにモビルアーマーを作ったように、モビルアーマーで得た技術もまた、モビルスーツに使えたんじゃないかしら。で、モビルアーマーと、モビルスーツのいいとこ取りを目指したというか、あくまでも、モビルスーツとしての汎用性を維持したまま、モビルアーマーの、強大なパワーを得る、究極のモビルスーツがジオングなのかなと思うのよ。究極のモビルスーツ？ある意味、ガンダムに対するジオンの答えだと思うわ。シンプルに強いガンダムに対しての、全部森のジオングみたいなね。ここら辺が、連邦とジオンの価値観の違いなのかもしれないわね。一人ずつ特化させて、みんなで起きないわ良い連邦と。そんな人口いないし、一人で全部やらせたいジオンとのね。でもジオングは見るからに宇宙専用だし、モビルアーマーなのでは？うんだ、ジオングは、モビルアーマーの性能に極限まで近づけたモビルスーツよ。というのも、実は、こんな機体があってね。足がついているのだ。パーフェクトジオングって呼ばれてる機体ね。
これがジオン部の完成型なのだ。いや、これ勘違いしてる人結構いるみたいなのだけど、普通に公式で足がないから未完成ではないと否定されてるわ。具体的に言うと、公式百科事典だったりガンダムモビルスーツバイブルもそうよね。これこそがジオングはモビルスーツであることの証明でもあるのよ。どういうことなのだ。簡単な話よ。このパーフェクトジオングなるモビルスーツはぶっちゃけ通称なのよ。つまり未完成なジオングに足つけたから完成というのではないのよ。実はガンダムにもパーフェクトガンダムってのがいてね、他にもパーフェクトストライクとか G セルフパーフェクトパックとか。このパーフェクトシリーズの皆様方はそうでない時は未完成なのかって話なのよ。むむむ。つまるところ、これってただの別プランなのよ。増加装甲とかの強化プランの一種なのよね。うん。で、実はジオングもこれと同じで、開発段階からあった別プランの一つがパーフェクトジオングなのよ。なのでシャアが乗ったジオングは別プラン、足を排除してスラスターにしたジオングだから、仮に完成度が 100% だったとしても足がなくて正解なのよ。そもそもなんだけど、プラモでもパソコンでも本棚とかでも何でもいいから自分で組み立てるものあるじゃない。うん。それでまだ組み立て途中の部分どうなってる。どうとは。そのまんまの意味よ。組み立て途中の場所は組み立て途中のままでしょ。ここの部分が未完成だから、完成したら後から外さないといけない別のパーツをつけるなんてことしないでしょ。けどこのジオングは足の部分がスラスターになっているのだから、本当に足がなくて未完成ならここには何もついていないはずなのよ。ふむ。そんなわけで、足がなくてスラスターになってるジオングはこれで正解で完成形なの。であれば後の未完成部分は両腕の装甲とかサイコニュの調整とかなんじゃないかしら。そうして後から追加装備として足も完走できるというか、必要に応じてモビルスーツにもモビルアーマーにもなれるというコンセプトがジオングだったんじゃないかしら。じゃあ結局このジオングはモビルアーマーなのでは。モビルアーマーなのでは。違うわ。乾燥によって自在に地形適応能力を変えるという思想は後の時代にも大きな影響を与えて、様々なモビルスーツが誕生しているし、連邦だって似たような思想をすでに持っているわ。例えばこれ、連邦の G ファイター。どういう機体なのだ。まあ簡単に言えば、ガンダムとドッキングしたり一部のパーツを付け替えたりすることでガンダムを様々な用途に対応できるようにさせるって機体ね。これをジオングは単独で行おうとしたんじゃないかしら。専用の機体を頼るのではなく、ジオングだけで完結させようとしたのよ、多分ね。例えばほら、ガンダムのこの形態、足がないのだ。そうね、けどガンダムはモビルスーツでしょ。確かにジオングはモビルスーツなのだ。ちなみに通称ガンダムモビルアーマーモードよ。このジオングモビルアーマーなのでは。モビルアーマーだったかもしれないわね。けどね、あくまでもジオング本体はモビルスーツなのよ。余震はこの状態がジオングモビルアーマーモードだったとしても、ガンダム本体がモビルスーツのままのようにジオング本体も多分モビルスーツなのよ。だからこそ 100% 完成したジオングは足がついているジオングのことではなくて、足、ひょっとしたら他のパーツも含めて様々な強化パーツをたっぷりと用意したフルウェポンジオングのことだったんじゃないかしら。ここら辺は私の考察だけどもね。実際この足のない状態をさらに強化させた高機動型ジオングなんてのもあるわけだし、ジオングというのはモビルアーマーの性能を圧縮小型化しつつ、それでいてモビルスーツの利点、あらゆる状況に対応できる能力を追加武装で実現可能なコアユニットなんじゃないかなと思うの。コアユニット。それでいて実はパイロットを選ばないモビルスーツでもあるのよ。さっきと言ってること違うのだ。いいえ、性能がピーキーすぎてまともに使えないのと、フルパワーには強い脳波を持つ人が必要だけども、ちゃんと普通の人でも使えるようにオプションがついているというのは全然違うわ。そもそもジオングってね、よくよく見ると骨の髄まで汎用性をちゃんと目指しているのよ。というのもこれ、強い脳波を持つ人のモビルスーツとは言ったけども、そうじゃない人でも乗れるようにも調整されていたの。具体的に言うと操舵手と砲手みたいな感じで二人乗りも想定されていたのよ。ほえ。はっきり言って完璧よ。まさに究極のモビルスーツにふさわしい存在よ。パーツによって様々な状況に対応は後年のモビルスーツの到達点でもあるわけだし、それでいてパイロットを選ばない。構造的にもこれ、脚部とか腕部とかが壊れたらすぐに新品に換装して万全の状態で出撃とかできるんじゃないかしら。お、火
の打ち所がないとはまさにこのことよ。この時代においては文句なし最強かつ究極のモビルスーツだと思うわ。ジオンもかっこいいのだ。あ、どうしたのだ。ごめんなさいジオング君、君もう明日から来なくていいわ。一体何があったのだ。ジオングはこの時代最強のモビルスーツって言ったじゃない。うん、ごめんなさい、それ作ってる間に時代進んじゃったわ。最初に説明したジオングの両腕のこれね、本当は有線接続じゃなくて完全な無線にしたかったのよ。けどこれは今の時代の私たちでもわかるでしょ。無線だと時々電波の都合とかで繋がらない時があるみたいな。最近だと 5G とか 4G とかいろいろ出てきてはいるけども、ガンダムの世界での脳波なんて見つかったばかりなわけだし、ジオングはちゃんともろもろの事情も考慮した結果というか、今までの失敗を踏まえた結果というか、そんな化け物みたいに脳波が強くて、それでいてパイロット適性もあって無線操作が簡単にできる化け物がポンと現れるなんて非現実的なことあるわけないよと、まっとうに現実的な正しい方向性で物事を進めていたんだけど、いたのよそんな脳波強いやつが。ポンと現れちゃったの。あら。そしてモビルスーツの性能ってね、結局のところモビルスーツ同士が戦って勝つための性能なのだけど、ごめんなさいもうその時代終わったのよ。これからはモビルスーツというか、こういう兵器は性能高くして戦闘というのは二の次で、無線誘導兵器を使うための移動式弾薬庫で良いというか、むしろ潜伏して敵に見つからないことを重視すべきというか、モビルスーツとして戦うために考えられる様々な可能性を盛り込み、それでいて完璧に調和し高い次元で実現でき、さらにはそこまで脳波強くなくても乗れるよみたいなのが全部ひっくり返されたの。やつはニュータイプの中でも最弱みたいな人用モビルスーツになっちゃったのだ。え、あ、まあ、うん、そうね、そうかも。他にも世界で一番性能が良い究極かつ完璧のガラケー作ってる間にスマートフォンが販売されちゃったみたいな。そんであとはもうザクに負けたズダというか、ゲルググに負けたキャンというか、ジオング君実は生まれる前に負けちゃったわ。エルメスというモビルアーマーが優先されることになったのよ。だからほら劇中のこのシーンでのセリフってね、うわぁ全力で開発したけど間に合わなかった、 80% しか完成していないけど出すしかないじゃなくてね、ああ予算も人員も削って細々と開発してた未完成品あるけど乗るって感じなのよ。かわいそうなのだ。そうなるとこの人の見方もちょっと変わってこない。誰？足なんて飾りって言った人よ。こういう名人なのだ。この人が予算も人員も削られたってのを見てきた人なのだと仮定すれば、偉い人にはそれがわからんのですよが違う意味に聞こえてきそうね。具体的に言うとスダが負けたのはジオニックの陰謀だ的な、やりきれない思いとかいろいろなものが詰まってそうな気がするわ。つまり偉い人は分かってないなーじゃなくて、あいつらに俺たちがどんだけ振り回されてきたと思っているんだという恨み節なんじゃないかしら。だって考えてもみて、このエルメスとララーの出現でジオング予算削減で人員も一緒に減らされてってのは、公式百科事典をはじめとするいくつかの資料にも書いてあるのだけど、結局エルメス負けたわよね。確かに。そして後の時代でもやっぱり白兵能力必要だよねってなってるわよね。なってるのだ。つまり私が何を言いたいのかというと、ジオングは決定本当にないし 100% 正しいし何も間違っていない究極のモビルスーツなのだけど、それを採用する側が間違えた結果、生まれる前から敗北者になってしまったのよ。あら？モビルスーツってのはね、結局白兵戦なのよ。偉い人はそれが分かってないのよ。あ、これいけるじゃん。ってなってジオング捨ててララーに飛びついちゃったのよ。悔しかったでしょうね。本当にいいものを、それでいて先見性もあって、さらにはちゃんと今の現実にも適応した極上の一品作ったのに、ポンと現れた真新しいものに飛びつかれたら許せないわよね。そもそもこれ足いらなかったわって結論に達したから腕しかないビグロが作られたわけだし、ただまあ足があった方が運動性能自体は上がるとは思うのだけども、アムロと戦うのなら機動性よりも運動性だったんじゃないかなとは思ったりもするのだけど、足があればシャアはアムロに勝てた。いや負けてたと思うわ。というのも運動性を得る代償として巨大なスラスターの被弾面積増やしちゃってるから、宇宙を縦横無尽に飛ぶ小さなジオングの手を狙撃するレベルのアムロなら普
通に初手で足貫かれて、大事なスラスター失って、結果として、あっという間に足のないジオング以下の性能になってたと思うわ。被弾面積を増やさず、運動性を上げるのならいいんだけど、アムロ相手に面積増やしちゃダメよ。どうすればガンダムに勝てるのだ。これは完全に私の考察でしかないのだけども、完成度 80% の状態のジオングでも、アムロと戦わないようにしていれば、アムロに勝てたと思うわ。戦わないのに勝つ？まず性能的に、ジオングはガンダムに簡単に追いつけるのよね。あっという間に距離を詰めることができるんだけど、ジオングって距離詰めちゃダメじゃない？うん。そんで、単純な対ガンダムというよりも、あの時、あの状況で、アムロが乗った対ガンダム想定になるのだけど、まず、シャアは、アバを悪空守る必要ないわよね。だって、ザビ家が指揮官をしていて、ザビ家には、復讐したいのよね。なら、シャア的にはアバを悪空が滅ぶのは、いいことなのよ。ふむ。それなら、アバを悪空の防衛を全部無視して、ひたすら、ただ、ひたすらにアムロが守りたい存在を攻撃し続ければよかったんじゃないかしら。具体的に言うと、木馬とガンキャノン、そして、その周辺の連邦軍を延々と攻撃し続けるの。そんで、アムロに、あれを落とさなければ連邦は負ける、って思わせたら、あとは、ジオングの強大なパワーで逃げて逃げて、途中にいた連邦軍をボッコボコにしながら、ひたすらガンダムから逃げまくってれば、最終的に、ガンダムは孤立して、武器も弾薬もエネルギーも尽きて、何もできなくなったところを、ゆっくりと、とどめを刺せばよいんじゃないかしら。それじゃあやる？絶対にやらないと思うわ。仮に自分が負けると分かっていても、絶対にやらないわ。そして、案の定、ガンダムにこだわってこだわって、自分の手で撃とうとした結果、ジオングは、いや、まあ、それでも相打ちに持ち込める分すごいのだけども。っていうか、本当に、ジオングって、火の打ちどころがないのよ。一般人でも乗れるような構造と、戦闘可能な脱出コクピットに、艦装での汎用性と、持てる技術全部盛りと、よくよく見れば、ジオングって、ジオンが、ジオンの思想と、技術で作った、ジオン版ガンダムなのよ。けど、ガンダムと違って、ポンと現れた化け物パイロットが、別の部門に奪われちゃったわ。あら？そして、戦後は連邦に奪われて、ガンダムにされちゃったわ。サイコガンダムなのだ。これ、外見はガンダムっぽいけど、設計はジオングが基礎なのよね。何もかもが奪われてしまったのだ。最強の敗北者。思うに、ジオングに欠点はないのよ。目指したものも正しいし、性能も素晴らしいし、実現も順調にいけば問題なくできていたのよ。宇宙では足を外して、さらには高機動パーツとかでより強く、地上や月面では乾燥によって脚部を備えてみたいな、ありとあらゆる状況に高い次元で対応できる最強かつ究極のモビルスーツだったんだけどね。突然ポンと出てきた化け物みたいな女の子にモビルスーツ人生奪われちゃったわね。なんかシャアみたいなモビルスーツなのだ。そうね。さて、今回の動画はここまでよ。チャンネル登録と高評価もよろしくね。他にも、小説家になろう等のネット小説サイトにいろいろ投稿してたりもするから応援してもらえると嬉しいわ。それでは、ぜひまた見てね。またねなのだ。